おはようございます。今日は5月9日月曜日です。まだ相場動いてない4時34分なんですけども、今週の解説、これについてお話していこうかと思います。まあ、まずはね、先週までを振り返りたいんですけども、まあ、一方的に上昇局面に入っているのはこれは変わらないんですが、1時間軸で見ますとね、やっぱ収束したり、それからブレイクしたり、トライアングルを作るとドラマが様々だと思いますね。こちらの方を絡めて、まず週足の方から解説していこうかと思いますので、こちらをお願いします。はい、週足を見てみますと、一方的に上昇してるでしょ。もうこれはもう言うことないですよね。バーンとこういう風に、あの陽線以外出てない局面ですよ、もうずっと。だからバイでほっとけば勝って勝ち続けることができるということでございます。ただ私たちが戦ってるのは1時間軸なんで、1時間レベルで見るとね、確かにこうやってヒゲを出して下がってるところとかを見ると、まあ、ここではね、ロスカットを食らったところがあるかと思います。私もロスカットを食らってますからね。まあ、ただ、基本的にはバイでしかエントリーしてないので、勝ちまくりです。バイでエントリーして、ロスカットっていうのはありますけども、それは、名誉ある勝利といいますかね、いい勝、敗北だと思いますよ。ほら、長期で、1週間足でバイでしか、こういうふうに形成されてないね、チャートですからね。他にここまで極端に赤一色の局面ってありますかね。少なくともこの画面ではないでしょ。だから数年間こんなことってなかったわけですよ。すごいラッキーな相場だと言えます。じゃ あ次ですね、日足の方を見ていきましょう。日足の方も同じなんですけども、このまあこれも何回もお話しますけども、横ばい局面からブレイクしていくと、あとはもう一方的にブレイクなんですよね。こういうふうに。で、3回目の波動を作ってますね、ここ。で、この波動っていうのは、これが一番長くて、短くなってきて、さらに短いっていうふうに、だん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 ね、トレンドっていうのも、収まっていくんですよ。それがわかる図になってると思います。だから、この動きってのはよく覚えておきましょう。規模は違いども、だいたいこんな感じで、トレンドじゃない、レンジがね、ブレイクすると、その後っていうのは、だいたいこういうふうに、だんだん、この倍の角度も押し目を作りながら落ち着いていくって形になるんですよ。で、今この横倍みたいな形に見えるようなところに入ってますね。まあでも相変わらず倍の方で取れると思うんですよ。はい、これが4時間なんですけども、結局ですね、似たような形を作りながら、こういった形を作りながら、まあ上昇していくことはずっと上昇していってると思うんですよね。だから次もブレイクして上昇です。ただ上昇幅がちっちゃくなる可能性がありますんでね、そこをちょっと見ていかなくちゃいけないかなと。最終的にはロスカットでトレンドが終わりますからね。そろそろ反転するんじゃないかなみたいな気持ち、わかるんですよ。わかるんですけども、そういう身勝手なことではなくて、ロスカットは堂々と受けていきましょう。特に一方的なバイトレンドで、ずっとバイで、恩恵があったわけですから、最後までバイでロスカットを受けるところまではバイに入っていくわけですよ。ロスカットを食らいながら、だんだん、そろそろ落ち着いてきたかなって判断するわけですよね。で、ここにトライアングルがあって、横に収束して、そしてブレイクした瞬間、これが深夜に、儲けましたよ。一晩で何十万ですよ、みたいなところですよね。で、そこから、上昇トレンドに変わってきて、で、こちらの、ね、ゾーンがそのまま生きてるってことですよ。もう今度はこの上でしか動かなくなってきたでしょ。しかもこれが収束してるわけですよ。だから、ここと似たような形になってます。ですね、月曜から今週に至る戦略としては、これがここと同じように横に入ってきますから、このブレイクを狙う形になります。で、そのブレイクはだいたい上の方に9割ぐらい行くってことです。ここでも同じことを言いました。だいたい9割ぐらい上じゃないのってことで待っていたんですけども、深夜3時に起きたら、あ、こっちの方に動いてきたんで、まあ慌ててね、まあショートの方に入って取ったということになります。だからね、張り付いて FX ができる人の利点としては、こういった急な動きに対応することができるってことなんですよね。今回 0.5% の利上げってことで、利上げならね、こういうふうにいきそうなもんだったんですけども、実際こっちに行ったんで、クイックレスポンスをして夜中に跳ね起きることができた私は、まあこう言ったらすごく皮肉ですけどもね、毎日コツコツと時間を守って会社にお勤めの方の給料を、まあこうやって毎日ね、時間がある私が深夜3時4時に起きて、バスンと一晩で朝までに取れることができるっていうのが FX の世界なわけですよ。はい、以上ですね。だからね、なんて言いますかね、
FX とかそのパソコン、インターネットで稼ぐってことの魅力ってのは計り知れないんですけども、自由と、それからいろんなね、今まで諦めてきた憧れを実現してくれるんですよね。そのためにはパソコン作業がだんだん増えていくはずなんですよ。ですので本業が忙しいから、インターネットの方ができませんとかね、 FX ができませんとか YouTube ができませんってことになると、その本業はずっと続くだけなんですよ。だからそこは今までの常識を変えていかないといけないと。稼ぐってのはどういうことかっていうと、長時間労働することじゃないですし、毎日毎日指定された仕事をこなすことじゃないんですよ、稼ぐってことはね。それはまあ言ってみれば、旧世代型の労働に従事してるっていうだけで金持ちにはならないんですよ。だから金持ちを目指すんだったら、少なくとも今よりもね、今までの働き方、収入源は否定しなくちゃいけないんですよ。まあ難しいと思いますよ、人に雇われてるんでね。だから腹をくくんないといけないです。ここを辞める覚悟っていう感じですか。で、主に今働いてらっしゃるところで毎月ね、稼いでる給料ってのはこの5年10年どのぐらい変わりましたってことをやっぱ振り返ってみると答えるまでもないと思うんですよ。でも FX の世界ね、私も6年前は1回も勝ったことがなかったんですよ。6年目にしてもうね、今5月に入ったでしょ、1000万以上の利益を今年1月から4月末までで上げてるわけですよ。だからまあ言ってみれば、同じ年代の方の年収をこの5年間6年間でもう凌駕してるわけですよね。でこれはしかも私のオリジナルのテクニックじゃなくて、テクニカルトレード、ね、これなんですよ。だからテクニカルトレードってのは掛け算の九九みたいに覚えるだけで終わりですからね。掛け算の九九は間違えないと思うんですよ。私もテクニカル間違えないんですよ。たまに間違えますけどね。要は偶然性が入ってくるんで、掛け算の九九には偶然性はないですけども、トレードには偶然はありますんでね、ファンダメンタルっていうのは。だからそこはロスカットを大いに受けないといけないところだと思いますけども、でもやってることっていうのは覚えたテクニカルを使ってるだけですからね。だから覚えた掛け算の九九を使ってるだけと同じですから、だから非常にね、単純なんですよ。なんか摩訶不思議な能力がいるってことではないんですよ。これはね、これからも強く訴えかけたいと思います。もう本当になんか掛け算の九九を覚えるのと同じような作業をするだけでお金のことは肩がつくんですよ。 FX で勝てない方っていうのはその掛け算の九九を覚えないまんま市場に入ってきちゃってるんですよね。だからテクニカル覚えるだけですから。繰り返しますけどね。じゃあ本日は以上です。頑張ってください。